サイレンが一旦止まったが、なんでだ？よくわかんないけど、今のうちに食料とか取っちゃおうよ。そうしたいのは山々なんだが、なぜか手に取れないんだぜ。仕方ありません。じゃあママのお尻でも触っておきましょう。バカ野郎。お、サイレンが鳴り出したぞ。くそ、この女重いんだよ。食べ盛りなんだ。仕方ないだろ。まあいいや、じゃあこの水持っていこうか。あと一個持てそうなんだぜ。くそ、なんかすごいテンパっちゃう。とりあえず入れておきます。やばいな、今回は前回より効率が悪いんだぜ。も、問題ナッシングです。ここから挽回してみせましょう。お、重すぎる。まだ息子をシェルターに入れないといけないが、食料と水も確保しないとマジでやばいぞ。シャンプーとか日用品もゲットしておかないといけないし、忙しい。おい息子、さっさと出てこいや。あと30秒切ってるぞ。お、いたいた。イスという名の AT フィールドを作るとは、この息子。ニュータイプか、ガンダムとエヴァをミックスさせるな。あと何持っていこう？よくわかんないけど、トイレの周りにある。おそらくクイックルハンディであろうものを持っていきます。絶対違うと思うんだが、霊夢、あと10秒だぞ。え、もうそんな時間？やばい、お母さんと一緒が始まっちゃう。お前精神年齢何歳だ？永遠の3歳です。納得。あー、これもうダメだ。シェルターに逃げ込みまーす。急げー。なんとか間に合ったな。でもこれ意外と簡単じゃない？うっふ、そう思うでしょ？だ、誰だ？うっふ。お前は？そういえば会うのは初めてだったわね。私はレミリア、アリス様、じゃなくてグール様の部下みたいなものよ。そう思うって言ったけど、どういう意味？うわ、くっさ。あなたが噂の赤くて臭いまんじゅうね。そんなに有名で嬉しいです。実は明日からこう簡単にはいかない仕組みなのよ。よくわからないんだが。1日目、そして今日はただアイテムと家族を助けるだけだったでしょ？でも明日からはシェルターの中でサバイバルをやってもらうわ。サバイバルをする？意味がわかりません。私の脳みそが爆発しそうでございます。すまないお相手さん。こいつはバカなんだ。わかりやすく説明してくれ。もう、めんどくさいなぁ。今まではシェルターに入ったらそこで終わりだったでしょ？それが次回からアイテムを確保し、なおかつそこからシェルターでの生活もしてもらうの。だから次回からは特に水や食料、その他のアイテムも取っておかないとやばいよ。霊夢、わかったか？全然わかりません。頭が爆発します。はい、今爆発いたしました。すまんレミリア、このバカには後で説明しておく。あなたは話がわかる人みたいで助かったわ。あと赤まんじゅう、一つアドバイスするわ。シャワー浴びて、お願い。ガチガチのガチで注意されたー。え、そんなに臭いの？嘘でしょ？私バラの匂いじゃないの？それは絶対ありえない。しょぼぼん。じゃあ明日から頑張ってね。バイバイ。消えた。すごいね、マリサ。ここを脱出すること考えるより、レミリアを捕まえて拷問してテレポートのやり方聞いた方が手っ取り早くない？お前それ完全に悪役が放つ発言だぞ。悪役がみんな悪い人というイメージは差別に値すると思います。それはそうだが、少なくともお前のさっきの発言は孫うことなき悪魔の所用だ。テレチャイマンモス、褒めてねー。まあいい、とりあえず今日は逃げ切れたし、ニトリに話の続きをしてもらうんだぜ。あ、忘れてた。了解。ここまでのご視聴、ありがとうございました。本編の方はお楽しみいただけましたでしょうか？もしお楽しみいただけたのでしたらこちらのチャンネル登録ボタンを押していただければ嬉しいです。スマートフォン、タブレットの方はこの動画の下にあるこのボタンをクリックしていただければ登録できます。それと、このシリーズをもっと見たいという方は、概要欄に前回の動画と再生リストを載せておきますので、よければ見てください。それでは次回もご視聴のほど、よろしくお願いいたします。